ドイツ人からドイツ語を勉強したい方、一人だとなかなか勉強が長続きしない方、その悩みを解決します。概要欄にクリックをしてくださいね。こんにちは、マクシーとマクスくんです。今回は文法について話していきたいと思います。で、今回は私はなんかちょっと悔しいなと思ったエピソードを話していきたいと思います。高校生の時、私は埼玉に1年間留学しました。で、留学したおかげで日本人の友達がたくさんできて、ある程度その高校生の私は仲間と日本語で会話をできるようになりました。そうです、留学したおかげで日本語が話せるようになったんですよ。少し少し、高校生だからガチとかマジとか、これ日本語かどうかっていうのね、日本語をいっぱい覚えてきました。でも悔しいことが一つあります。それはですね、私はしっかりその1年間の中に文法を勉強しませんでした。日本語は漢字もあって、漢字も勉強したし、いろいろ勉強しましたけど、日本の文法を勉強しませんでした。で、そうすると、なんかこうドイツに戻って、私はボン大学のアジア研究の中の日本学科で日本語を勉強したんですけど、本当は飛び級したかった。だって日本語も話せるから、なんかこう全く日本語ができない人と同じクラスにいてもつまんないなと思って、飛び級しようと思ったら、日本人の先生に怒られました。あなたは確かに日本語がある程度話せます、でもね、文法はダメ、文法はすっごいできてないし、書くのは下手だから一から勉強しなさいって言われて、私本当になんか最初大学生の時に1年間の日本語の授業はすっごくつまらなかったです。だって日本語聞き取れるし話せるし、なのに授業にどうしているんだろうと思ったのが文法が理由でした。本当にワーとかとか、その話し言葉だと勉強しない、そこまで重要ではないところは、書き言葉にはすごく重要があります。で、なんでみんな多分日本語はできるから日本語勉強したいと思ってなくて、ドイツ語勉強したいと思うんだけど、なんで文法が大事かっていう話をしますと、どんな言語でも話し言葉と書き言葉って分けています。で、差があります。で、話し言葉の中の文法と書き言葉の中の文法の、なんかこう厳しさが全然違います。日本語だとちょっと緩い、でも話すときは文法に関してちょっと緩い、なんかこう脱げるとこがあるんだけど、書くとね、すっごい日本語は論理的であって、そうです、文法は正しいんですね。で、ドイツ語もですね、結局話だけが上手くなると、文法を全く勉強しないと何が起きれるかというと、試験に合格しづらくなります。ドイツ語の例えば資格を取ろうと思ったら、グーテという試験があります。また独研という試験があります。で、特に文法に関して、あと例えば入学試験、学生の方もしかしてこの動画見てるかもしれないんですけど、入学試験でも、日本では話がすごい上手でも会話力があったとしても、試験では文法が確認されます。なので、例えばドイツ学科に入りたいなと思ったら、留学だけだとダメですよ。留学先でもちゃんとドイツの文法を勉強しないと、後で戻ってきてその入学試験のタイミングに痛い目に遭います。だからそういう意味で文法はなんか勉強しないといけない。まあドイツの場合はなんかこう例文を見ながら覚えるっていうのもそうだし、でもドイツ語の文法のなんか弱点っていうのは、なんか大体ね、こういうルールでこれはこうなりますっていうのはあるんだけど、例外も多くあって、で、例外を丸暗記しないっていうところはあるんですけど、なんか残念ながらそういう入学試験または資格を取るタイミングに文法は必要になってきます。で、たくさんなんかドイツ語が話せるようになって、聞けるようになっても、
あの文法勉強しないと、あの書く、なんか読むと書くっていうのが良くならないので、まあ、バランスよく全部勉強することは大事です。で、私今あのオンラインサロンっていうのを運営して、今までは皆さんにとりあえずドイツ語のフレーズを覚えてもらいたいと思ったので、今多分合計100動画以上作ってきました。ドイツ語のフレーズを覚えるため。で、これからはドイツの文法を A1、 もうあの全く初心者っていうところからだんだん複雑な文法を紹介していきますので、もしドイツ語を独学で勉強してちょっと勉強したいなと思ったら、よかったらあのこの下の方にうちのあのオンラインサロンをチェックしてみてください。なんか例えばね、あの男性、中性、女性名詞、そういうのをあのこうね、あの悔しいところをドイツ語で勉強しますので、よかったら見てきてください。